今回はアブダクションの続きでございます。皆さんこんにちは。キスカの異次元夢話、異次元ナビゲーターのキスカとアシスタントの琴音です。よろしくお願いいたします。はいまあ飛んだ話になりましたけど、逃げられたんですよね。逃げられたっていうか逃がしてくれたっていうか、これがですね、面白かったんです。何だと。まあいろいろほら「お前誰?」とか言ってたじゃないですか、日本語で普通に。でね、いい加減に外せよってよたったわけですね。よたったんですよね。だからなんか2人でガチャガチャ言ってるんですよまた。でそれからまた3分かぐらい、まあ感覚的だか分かんないけど3分か4分ぐらい経ったのかなみたいなところで、まあ聞いてるの人で話みたいなこと言ったんですよ。たらなんか言って顔見合わせて、なんかボタンみたいなのがあったのを押したんですよね。一番最初からいた方が。そしたら音もなくこう手が動くように外れたんですけどね。で輪っかもなんかテーブルの中になんか入ったかどうかわかんないけど、見えなくなってた。で2人で顔見合わせてこっちの方をじーっと見てるけど、なんかしてくるような気配ないんですよね。さっき持ってた金属の、シリンダーみたいなやつ、もう手に持ってなかったし、みたいな感じで見てたんですよ向こうが。もしかすると、キスカさんって地球人としての規格外だったんですか？いや、そんな普通の人だよ。身長177センチ。要はそんなこうよたりまくってオラオラとかするような人が普通はいない。めちゃくちゃ悪かったよな、あの時ね。がなる。普通なら怖がって泣くとか、叫ぶとか、映画みたいな感じになるのが普通の地球人で、あなたみたいにちょっと聞いてんのかよとかオラオラとかする地球人は規格外だったんじゃないですか？だって普通に考えたらさ、あんなこう鎌みたいなの持ってて、先っちょなんか金具みたいなのついてて、あんなの一発やられたら死ぬわ。いや、考えただけでわかるわ。なんだけどキスカさんはそこで恐怖におののかずですよ。いや、怖かったよやっぱり。なんか女性貼っとかないと全然ダメみたいな。オラオラみたいな感じでやられたんで、こいつなんかやばいやつかもしんないとか思われたんじゃないですか？病気持ち。そう。じゃないですか？そういうわけないけど、ただ機嫌ものすごく悪かったです。機嫌ものすごく悪かったです。で、そのカマキリ2人が、こいつのことは見なかったことにしようとか。サンプルにならねえみたいな。そう。で、まあそんな感じだったんですよ。で、起きれるのと思って起きて、ずっとこう見ながらこうじわーっと起きていってね、そこでまあ足つくかなと思って結構高かった台が。結局のところ身長あいつら高いんですよ。高いけど台も高いわね。足つかないじゃんと思って飛び降りみたいな半分飛び降りて、でやっぱり顔まで台が高いから顔まで近いんですけど、向こうの肘の高さでは人間工学的にできてるのかなとかね、職業から考えながら後から考えたんだけどね。で降りれました。飛び降りて、でやっぱり金属の床で継ぎ目がね、線は入ってるけど継ぎ目みたいなのが分かんない。でライトがないやっぱり。で自分の寝てた頭の方を向いたら足元の方と同じ距離ぐらいのところに今度はドームっていうか通路がね、薄暗い通路があって、あっちの方行ってみるかと。いや、せっかく自由になったんですから脱出をすることを考えませんか？いや、脱出したいから通路行ってみるかと。なるほど。だって出口他はなさそうだもん。もしもそれが脱出ではなくて中心部に向かってったらどうしてたんですか？中心部に行ったらその時はやっぱ規格外ですよ。その時はもうそうしょうがないじゃん。そう思うわ。だからやっぱりね、ここで
どうにかしないといけないなって。それはパラレル行った時より慌ててるよ、はっきり言って。もう完全にリアルで全然完全違う人間じゃないや、カマキリの人が2人もいて、なんか金属みたいないい部屋にいて、広いけどね、でそこのなんか手術台かなんか分かんないところに乗せられてて、拘束されてて、それは慌てます。静バクバクですよ。でも言いたいこと言うよ。こう多少最初震えながら言ってたけど、で降りて、高さがね1メーター50あったかな、50もあってないかな。結構ねポンと飛び降りてドンとなって、衝撃がね、足に衝撃があったんで結構あったなと思って。で僕が見てる僕さっき言ったけど177センチぐらいあるんで、こんなところですね、テーブルの上のところがね。で彼らほらやっぱり250ぐらいって言ったでしょ、250ぐらいだから結構飛び抜けて見える、そのくらいの高さがちょうどいいのかなと今は思いながら。なら見上げてごらんぐらい高かったわけですか？下に降りた時はやっぱ高いと思う。いきなりこうね、小人化しちゃったっていうんですか。で見てるけど、別にこっちになんかしてくるとか拘束されるような感じもない。やっぱ見なかったで2人でなんかじーっと見てるんですよ。見てるけどその時も喋ってなかった、なんかガチャガチャ言ってなかったんで、あっけに取られてじーっと見て、そのまま暗い方の通路にとりあえずチャカチャカチャカ走っていって、裸足だったんですよ。でその時初めて降りた時初めて気づいて、パジャマ家で着てた。寝てた時に起きたことなんですか？そう寝てた時に連れて行かれたみたいで、どうやって連れて行かれたとかその前のこと全然覚えてないんだけど、そこの拘束されてて、10分ちょっとぐらい15分ぐらいのことはよく覚えて、でチャカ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 その暗い通路っぽいところの方に走っていったら、なんとあんまり会わないけど、知ってる人がいました。人間。お友達。何やってんのって。でその人ねごく近い時間で会ったことがあったんで、最近その時の最近ね、君何言ってんのって言ったら、いや分かんないうちにこんなとこ連れてこられてるのかんって言って。で別に拘束とかなんとかされてないのね。とりあえず帰ろう逃げようって言ったら、追っかけてくる風もないから、とりあえずなんか先の方なんかあるかもしれないからって。で通路みたいなのあるんだけど開かないのね。開かない。で左右に同じ位置のところにこう扉があるんですよね。扉があるっていうかね、筋がこうあるだけで、どこ触っていいか分からないけど。なんかこうなるとそこがボワーッと急に扉になるみたいな。そんな映画みたいにやっぱりならねえもんだなとか思って、使い方が悪いのかもしれないけど、でもねやっぱり身長が向こう高いんで、結構大きかった。3メーターぐらいあるよ。通路自体もね天井は高いなと。ただ薄暗いけど真っ暗じゃない。でどこから光ってるのか全然わかんない。で真っ暗にはなんない。どんだけ進んでも。で行ってて最後着いたところに空間がこうドーム、まん丸のドームみたいな半球の空間が出てきて、そこにねまたねこのくらいのね、いや見えないしこのくらいだ、地べたにね、なんかねボタンっぽいのがあったんよ。なんかもういつもボタンですね。ボタンっぽいのがあって、なんだろうと思って、乗って急に開いたら下なんか落ちたら嫌だからと思ってこんな寝そべってねこうパッとしたら開きました。床がポンと開きました。開いたら地球は青かったみたいな。いやそこまで高くなかったけど、雲の上ってわかる。雲が下にこうして下の地形が見える。山見えるよと思って。飛行機ぐらいの高さですか？そうですよね。でほら薄雲がかかってから下が見える飛行機でねみたいなね、あんな感じ。おっって2人で言った。おっって言いましたよ。そしたらね、ここからがちょっとね面白すぎてね、時間に話したいんだけど
はいいかな。どうぞ。はいその方がいいです。はいはい。で穴が開きましたというところまでで今日は終わらせていただきますはいそれでは、キスカの異次元夢話、異次元ナビゲーターはキスカと、アシスタントは琴音でした。はい、最後まで見ていただいてありがとうございました。チャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。